おはようございます。おはようございます。今日は上野グリーンクラブにお邪魔しております。はい、はい、防災大野ですが、はい、上野グリーンクラブ常設売店の一員であります。ただいま上野グリーンクラブ常設売店では大々的に全品 20% オフを決行中です。決行中です。はい、結構中です、はい、先週の金曜日から始まりまして今度の31日日曜日までです。はい、全品です。全品、鼻下の鉢から上の植物、うん、あと室内に置いてある鉢、道具、土で、唯一この赤い丸のついてる商品だけはセール除外品、脱脂は除外品、それ以外この赤い丸のついてないやつは全ての商品が 20% オフです。あ、ほとんどついてないですよね。そうですね、うん、ハサミにちょこっとついてるところがありますけれども、なのでお買い得なので。そうですね、年に2回ありますけれども、うん、夏、今年の夏は異常に暑いので、はい、皆さん大変かと思われますが結構2割引きっていうのは大きいですから、はい、普段ちょっと手の届かないような商品も買い上げになれるかと。あと数もね、今鉢を買ってるお客さんすごい多いですね。やっぱり あの安い時にいっぱい買って並べといて、はい、植え替えの時に備えるみたいな感じでね、鉢もあの高級品から100円ぐらいの鉢まで揃っておりますので、ね、うん、じゃあ見ていきましょう。はい、そうです、ほら寒冷差をつけたのでみんなで、はい、これは共同作業でやったやつなんですけ ど、 なるほど、これで今年の異常気象もだいぶ乗り切れるということで ね、 ですね、小さい山野草も溶けないで頑張っています。この間、匂い発火がないとお客様に言われましたので今日入荷しました、はい、前に YouTube でやった発火です ね、 はい、山野草元気ですね。赤松もこんないい色してるし、ね、うちのと違うなそうですか、剥がりかけてください。あ、なるほどあとやっぱサルスベリが今こういうほらほら、うんうん、ね、これ姫のサルスベリですね。お花はピンク、あそこで咲いてる。そうそう、それと同じ仲間ですね。花ちっちゃくてピンクでよく咲きます。なるほど。まだ咲き始めなんで、これあたりだとほんとちっちゃいけど、今花芽が上がってきてます。あと2週間ではこうなると。なるほど。柿ももうそろそろ出てきますよ、これ。ロイヤ柿、いいですね、後ろもほら、ロイヤ柿。はいはい、ロイヤガキ結構ポツポツ出てきますね、うんうん、リンゴも出てますけれども、今やっぱ人気あるのがね、相変わらずモミジの人気がありますので、モミジのいろんな種類ものは出ますね。これはデショウ状ですけれども、ツマベニモドキ、ハテナついてます。ちょっと違うんですよ、ツマベニの変種変種、ちょっと違う。これマイヒメね、マイヒメ、マイヒメ、これ太いんですよ。本当だ、ほら、ここ巻いてきたらね、鉢あげたらすごいのできるよ。いくらぐらい？これね、1万5000円ですね。上がると、鉢あげるとするそういう値段になる。まあ全部2割引きですからね。そうそう、この値段の2割引きですから、うん、そうです、そうです。うちはね、これがね、上ががれちゃってる山もみじなんで、うん、育てるの嫌になっちゃった人が持ってきたんで、ここのところがすごくいい、古いやつだね。で、上がぐちゃぐちゃ。はいはい、これを一度土鉢に移して上をきれいに切って吹かせ直しすると、うん、これは古い木ですから、ね、この値段の2割で2000円でしょ、うんうん、上手な人がやったらすぐ1万円ぐらいの木ができちゃう。そうですね、こういう素材もあると。そうですね、こう心拍増えたね、うん、これ面白いですよ、今のうちにこうもっと畳んどくそうですね、ギューって縛っといて、心拍ほら秋からじゃないといじくれないから、うん、今はもう畳むだけ。こういうのもまた追加された商品ですね。そうですね、この間来た時これなかった、こんなに、うん、追加商品です、ね、随時追加があるので、これ2割引きの来た人もまた、ね、そうそう、2割引きの時は結構売れるので随時追加してみますと。してますね。今咲いてるのって言ったらこれね、金魚梅、金魚梅はね、水が乾くから皆さん大変だって言うんですけど、こう水につけといても枯れない種類じゃないですか。なるほど。もしどうしても水が大変だと思ったら下にお皿引いちゃってください、うん、なんだこれこれも新しく入りましたね。洋種ですけど黄色の、あの何つったっけ、コスモスのちっちゃいやつですね、見た感じね。
そういうのちっちゃくなって面白かもしれない。大筋とか。研磨。研磨って今頃咲くんだ。研磨草。乾燥も結構あるんですよね。ありますね。うん。あるんです。あ、これこれこれ。面白いこれ。これ黄金シダですよね。おやけ。これね、今ね、種ついてるんですよ。これ、見える？種ついてる。これ。これ、この先っちょにあるくる。これね、取れんですよ。ポロポロって。へー。あ、それ種なんですか？ほら。これね、取り巻きすると、すんごいいっぱい出てくる。で、自然にこぼれちゃうんで、もうちょっと経つと、うん。庭にどんどん落っこって増えるんで、そういうの嫌な人は、今のうちに、これと手で取って、こうやって、しごいて取って、で、鉢の中にこう、こうでもいいんですけど、巻いとけば。変なとこから出るのが嫌な人は、ね、相変わらず人気の高い石化品ですね。この間動画も上げたんで、素材を欲しい方は。そうですね。この方はね、もうさっきのプロですからね、ひたすら作っております。これ、あれなんだよね、石化ヒノキのみやびっていう種類なんだよね。石化ヒノキなんだ。うん。でも触った感じ全然違うんですけど、柔らかいんですけど、何なんだろうね、よくわかんないですよ、私も。でも、古いですね、枝が。古いですよ、へぇ、これ石灰ヒノキなんだ。って言うんですけど、柔らかいんですよ。柔らかい。こっちはほら、硬くなるからね。ね、硬くなるから。石灰ヒノキ、挿し木です、ぶつ切り。で、切って、ぶつっ。いっぱい刺せますね、これとかもね。そう、挿し本飛んのにはすごいですよ。そうそう。リンゴね、これは本当の姫リンゴですよ。あ、違う、紅乙女だ、これ。紅乙女だとすると、姫リンゴより長持ちするんで、真冬に真っ赤。へー。姫リンゴはね、9月ぐらいに赤くなって、もう11月には落ちちゃうんですけどね。なるほど。これいい種類で、3500円安いですよ。この太さですからね、ほら。美男カズラなんだけど、八つ草でバカみたいに花が咲くのよ、ね、ほら、びっちり。で、メス花ばっかり咲くんです。私もこれ買ってってだいぶ前に増やしたんだけど、交配が必要なんですよね。はい、オス花とメス花が一つの木に咲くんです。うんうん、で、今咲いてるのだと、これオスです。これオス。はい、赤いのがオスなんですよ。で、こっちがメスです。見えますか？ほら。一本の木で交配。うん、これね、自分のオスメスではダメなの。ダメなんだ。ダメなの。2本。でもこれも兄弟？兄弟ですよ。ところが、この木は普通はならないと言われているはずなんですが、勝手になります。はい、これもう実になってます。これほら、こうだんだん大きくなってくる。あ、なるんだ。なっちゃうの。この種類は普通と違う。そうなんです。オス花が極端に少なくてメスばっか咲くんですよ。それで勝手になるんです。だからこれ葉っぱも小さいし、普通のより小さくまとめると面白いんですが、なるほど。安いよ、1100円だ。100円。1100円の2割引って880円。で、この辺でね、取引かけるとか、なるほど、ここで取引かけるとか、確かに、うん、ここを刺すとか、刺すとすぐつきます。これつるしょうなんで、こうやって巻いてね、山の中にいっぱい伸びてくるやつ、うん、買おうかな。うちにあるのね、今年ね、花芽がね、来ないんですよ。この杉珍しい。今あんま杉をね、売ってる人がいないのね。そうですね、あんま見ないから、うん、そう、あの針金かけてこうね、ピーッとちゃんとやってあげると、うん、面白いのできますよ。まだ細いけどね。三種もね、珍しいかも。あんま作ってる人いない。杉木ですけどね、こう真っ赤なんですよ。真冬に黄色い花が咲いて、実は真っ赤。ここはみんなの代なんだけど、釣り花眉毛。立派な。11万円。お値段も立派で。まあ、こんだけなんです。そうですね。釣り花のあんまりないからと思うんだけど、これは、うん、およかったよね。あ、いろいろあんだ。100万億。そう、すごい種類が多いの、ここ。りんなり日本一っていうのがあるんですね。うん。地方だとかね。なんか、種類いっぱいあって、私ちょっと五葉松得意じゃないんで、うん、差がよくわかんないんですけどね。ここは、もみじ好きな人がよく寄ってますね。ふ、うん、入りが多いです。ほら。ほんとだ。かっこいいですね、なんか色。色がすごいね、これ。ね。虹っていう種類。高もほら。
28,000円の庭、なんか牢屋書きの世界だと今年はこれが一番人気があるそうです。ちっちゃいですね、芽が。くれない夢子、うん、ちっちゃいの、真っ赤になるの、くれない夢子っていうか。足元も面白いし、実がすごくちっちゃい。これ、これすごいよ。でっかい、こっちは王冠っていうんだって。ここの人はね、あの柿をあの、ね、自分で撒いたりして種撒いてやるから、うん、これ自分で作ったって言って、自分で作ってるって言ってました。このくらいのが一番いいやね。カリソンもなくて、うん、ケヤキも涼しげです。ここが見えません、うん、これは米粒がある、珍しいね、うん、米粒が枯れちゃうんだよ。米粒はね、濡れるとね、暑くてね、見えますよね。これいいっすね、これとか、うん、いいですよ、水も、うん、とても見たか、れないからな、なかなか。お、今ね、桜売れんだよね、夏の桜。夏の桜売れる。もう花芽がついてます。ほら、ここの間にあるやつ、この紫、あのこういうの、これ。花芽。うん、ここの先端も花芽。だから今ね、水大変なんですけどね、あの桜水好きなんだけど、今から買って。それで楽しむ人もいる。多分花咲いてる時よりだいぶ安く買える。なるほど。今買っておいて、うん、それで2割引き。1500円ですから、の2割引きですからね。そっか。こんな太くてほら。わ、すごいこれ。結構花芽びっちりきて。1年通して桜がね、あの人気ありますね。うん。結構僕でも好きなと思う。5500円ぐらいだったらいいんじゃないか。うん、ああ、5500円だったら、ね、抜いたら間違いない。抜いたらもっと、作ったら1万円超えますよね。うん、っていう、この辺のちっちゃい心拍も面白い形。これ畳めばいいんですよ。ギュッて。ぐちゃぐちゃって。これ、どうしますか？水蓮木。水蓮の花によく似てるから、水蓮木。これ、花芽いっぱいついてるけど。これね、暖かくしてて1年中咲きます。もっと台湾の木なんで寒いと枯れます。はあ。マスカット。しっかりの。あの、もちろん四国なんで。へえ。もう、マスは本番です。大変よ、四国から通ってくる。そうじばい。そうじばい。古市だね。この人は伊豆半島。伊豆。少し行くと。家でやって、もう82歳になるので一人でやって、2000円ならいいの、ね、2000円なら、これちょっと種類違うんだけど、こんな実がつくんだ、初めて見た私。実給倍の実が、うん、割れるのかな、パカって割れそうな感じですね、実給倍って実給倍ないですかってよく聞かれるけど、ハス、これはもちろん仕入れていくんですけど、ハスです、はい、それでね、咲き終わっちゃったんだよね、綺麗に咲いてたんだ、うん、もう出てこないかな、手のりハスっていう、ちっちゃいってこと、このくらいで咲きます、こんな葉っぱもこれが咲いた、すごい数入れるんだよ、もう最後ね、だってほら花が終わっちゃったから、うん、ランバってる、こういうのも、ランはね、こういうのに見えるから、ランおもと鉢、あの水苔で植えるじゃないですか、はいはい、ああやってほら、あ、こういうの、うん、こういう風に植えるやつは、ああいう穴の木のように使うっていうね、だってこれ見てよ、ほらこんなだろ。これみんなランバチです。安いよこれ。の2割引き。だってね、今取れないから。浅間山も富士山も、特に富士山は石1個拾ってもいけないよね。世界遺産になってるからね。浅間山もあの道路あ、車止められないんでね。前は拾えたけど、今は拾えません。これは分かる。これは新島の、東京都の新島の高架石。何でもありますね。はい。で、なぎ、風。
に鉢もいっぱいありますが、ここら辺も全部この定価の2割引きなんで、いろんなサイズ揃ってますでしょ。掘り出しもありますよ。びっくりすることあります、こんな紙取ると。だいたい盆栽さん自分で使う大きさの鉢以外は、そうですね、あの感知しないで売っちゃうんで、うん、とんでもなく安くついてることがあります。みたいな。市場もだいたい揃いますもんね。大きいのがあんまりないとかね。大きいのは持って帰れないんで、うん、ほら、あ、ここにあるけど、あるけど持って帰れないので、業者さんとか車で来る人、ね、あとここは500円。ここ500円なの？うん、あのこれ寄付棚なんで、これで私たちのお茶な、お茶台になる。お茶台になると思うんですね。これあの業者の人でいらないって言って置いてってこれこれ赤丸が、うん、これが2割引き対象外になるんですね、はい、でも同じハサミでもこっちは赤丸ついてないんで、あ、そう、これはほらその定価の2割引きになりますよ。石、石です。石もいいよね。石はいいですか。石いいよね。これいいよ。看護側だって見方がよくわかんない。あのね、下が平らにね切ってあるのはね、ダメ。天然石じゃないと。天然でほら立たないでしょ、うん、だからこうちゃんと穴掘って食作る人がこうやってピタッと、うん、ピタッと合わせて、こういうの切ってんですよね。それ切ってあるでしょ。そうですね。そう、うん、そう、切るには誰だってできちゃう、うん、ただ石を切る技術がないからね、私らはない。ほらほらほら切ってないで、これもね、のが、まあ、価値が、私はそう思ってるけど、これ切ってあるでしょ、うん、だけどほら形が良ければ飾るのにね、こっちの方が好きだっていうか、まあそうですね、まあ、好みが、好み好み、うん、私はどっちかっていうと山形の石より平らな石が好きですから、こういう感じとかこういう感じ、こういうのなんかなんか撫でたくなります。なんか尖ってるの興味ないな、あんまりね、こういうの。結構立派なのがあります。19,000円ですよ。鉱山地ですね。この辺町直ばっかり、うん、知ってる？町直。知らないです。町って書いてあるの？町をまっすぐだ、ま、町、あの町内会の町、はい、町って字なんで見えないかな。わかんないね。わかんないね。どっちか見んだ。でもこれ有名なんだよ、カイラギ焼き。町って書いてある。町って書いてある。うん、こういう芝居もあるね。うん、これも全部2割引きだ。へえ。本だけだよね。2割引き対象だね。これだね、うん。あと道具も半々だね。これ鉢の本ですね。あら、定価がこれだから値上がりしてますね、すでに。上中下。うん。上中下。鉢の本ですね。ちなみに私乗ってます。乗ってる。乗ってます。鉢で、鉢で乗ってます。いろいろ事情があります。事情がある。買って読んでくださいと。はい、上野グリーンクラブ常設売店、7月31日まで 20% オフでございます、はい、まだあと今日も入れて5日間ありますので、はい、品物もどんどん足してあります、はい、ぜひお越しください。はい、お待ちしております。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。